どうも、三井ツイートと申します。本日はですね、ポケモン対戦に入る前に一つ皆様に、ね、お話をしたいと思います。ガルーラというポケモンご存知でしょうか？まあもちろんね、皆さんご存知だと思います。まずですね、皆さんにこちらの画像を見ていただきたい。はい、ギャラドスとメガギャラドスの画像でございます。ギャラドスがメガ進化して、メガギャラドスになってるなってことがわかると思います。はい、そしてね、続いてこちらの画像を見ていただきたい。ガルーラとメガガルーラでございます。こちらのメガガルーラというポケモンですね、メガ進化してもガルーラの大きな方は何も姿は変わってないです。こちらの子供の方が、メガ進化してるんですね。で、そしてメガガルーラになってる。つまりこれどういうことかっていうと、ガルーラというのはこっちの子供のことのことを言うんじゃないかなって僕思うんですよ。だからこっちの大きな方はガルーラじゃない何かなんじゃないかなと思います。なぜならこうメガ進化してるのはこっちの子供の部分だけなのだから、この説をね、ちょっと学会に発表していこうかなと思います。はい、まあそんな感じでね、今回使うパーティーはこんな感じとなっております。ウルトラサンムーンになってね、初めてガルーラ使っていこうと思います。パーティーもね、全体的にまあいつものメンバーに、テッカグヤとカプレヒレを入れたっていう感じの、パーティーとなっております。まあ、ネオキノコチラ見せ作戦とでも言いましょうか。はいはい、本日最初のフレンズは、レンさんです。よろしくお願いいたします。アーゴヨン、ミミッキュ、オニシズクモ、ランドロス、ボルトロス、メタグロスと。オニシズクモが割合珍しいかなって思うけど、そんなに使用率低くないよね、オニシズクモって。結構強いもんね、オニシズクモ。だから僕も割合何度か対戦したことあるなっていう感じはしますけどね。ガッサが意外と刺さってるまである。ミミッキュが挑発持ってなければ、ガッサの催眠を避けれるやつがいないんじゃないかなって気がするから、これガッサから入ってみるのも面白いかなって思いますね。で、ガルーラはまあ使っていきたいんですよ。で、まあ、ボルトロス見て二毒院っていうのはかなり安直なんですけどね。それをやったら、ガッサ、ガルーラ、二毒院だとなんかパワー足りない感じあるんだよな。神剣を押し通していきたい感もあるんでね。神剣行くか。ボルトロスは気合でなんとかしよう。はいはい。レンさんよろしくお願いいたします。そろそろ服装変えようかな。なんかおしゃれな服装っていうのはなんか思いつかないんだよな。髪型ぐらい変えてもいいかもな。いつまでたってもこのウォーズマンヘアっていうのもいかんせんな気がするし。アーゴヨン、アーゴヨンね。なるほど、僕はガッサで。そうですね、僕動画でキノガッサ選出するの初めてかもしんないな。裏ではちょろちょろ選出してるんですけどね。もうここは素直にキノコの方針からいきますか。ヘドロウェーブ、これで毒になったらここで終わりってことだと思うけど、このターンは行動できるね。仮に毒になったとしてもよね。毒ってそういう仕様だよね。まあ、毒にもならない。でキノコの方針で眠らせていくと、これが強いんですわな。でなんですけど、こっからどうしまんのってオタクっていう話なんでもあるんだけどな。神剣にバックして積んでいくか。一旦ガンプーから入ろう。一旦な。寝てる。そうね。で、ここガンプーから入ります。ガンプーから入ることによって、ここの、でもここガンプーガンプーでもいいような気もするけどな。なんかもうアーゴヨン落としたらそれでもうガッサの仕事終わりじゃねっていう感じもするから。引っ込める。おお、引っ込めますか。ミミッキュ、おこれはガッサでかなり荒らせてるぞ場が。ここでガンプーいけるでしょ。だ、まあ次影打ちしてくるから眠らせることはできないけど、ただ神剣での交代は意外と容易になりますね。だからここポカポカだったらちょっと嫌かなって感じはしたけど、影打ちでしかないから、ここは神剣は全然耐える。うちの蛍丸くんはね HS 神剣なんで。でここはアクゼットかな。まあ、ランド交代が読める場面であるけど、ランドに対して打つ技もないし、ここはアクゼット切っていきましょう。引っ込めるならランドかな。あ、顎をボロクソにしていくっていう。でも、ここで、
積んじゃったらカミツルギいよいよ止まらんくなるけどね。ドーントストップカミツルギになっちゃうけど、まあでもミミッキュー失ったらやばいっていうことなんし、まあミミッキューはな大事にしたくなる気持ちもわかる。可愛いしな。中身もしかしたらすげえキモいおっさんとか入ってたらどうする。それでもあなたはミミッキューを愛せますか。よしよし、かなりペースは握ってるんじゃないかな。あとはこの動画の主役であるガルーラさえ活躍できればトレ高的にも万々歳なんだが、それはちょっと何贅沢微糖ですかね。まあもうミミッキュー出せないと思うんだけどな。何出してくるの。ミミッキュか。ミミッキュはこれはもう動画変えても、ミミッキュってね大概カミツルギに勝てないと思うんだけどね。鬼火とか持ってんならまだしもだけど、大概無理だと思う。これも全抜き体制整ったな。はい、これ急所当たりましたけど無駄急所だと思うし、そもそもリーフブレードというのは急所ランクプラス1なので、まあ、当たっても全く不正じゃないということでエクスキューズしておきたい。鬼しつくもこれ勝ったな。ガルーラ出さずに勝っちまったな。ガルーラ動画なんだよ今回。ちょっとその辺の空気読んでくれよ。まあガルーラがいたことによって得た勝利なのかもしれないな。どうこれ、こうやって無理やり言うことでなんかこう動画に採用していくっていうスタンスどう。いや今のはガルーラが刺さってたな。ガルーラ動画だったな。どうこれで、これで一つどうですかね。はい、というわけで続いてのフレンズはアルスさんです。おドラクエ7の主人公ですね。アルスといえばドラクエ7はやりましたよ。小学生の時だったかな。すげえなんか最初の戦闘に行くまでにめちゃめちゃ時間かかった思い出があります。これめっちゃむずいじゃん。 でその後も石板集めとかですげえ苦労したような気がする。シルバディがかなり珍しいんじゃないかなって気がしますけど、まあ、ノーマル Z 大爆発とかなのかな。レヒレから入んのも面白いか。そうなるとレヒレクイーンガルーラでいっかな。ハッサムちょっと、レヒレクイーンガルーラというちょっとなんか女っ気の強い感じの選出にしてみました。そういう女だらけのポケモンバトル。はい、アルスさんよろしくお願いします。あれですね、転職で武道家に転職したアルスですかね。レヒレ、まあ仮にこれコケコでもいいです。ハッサムか。へえ、うわ色ハッサムだ。ストライクじゃん。イロハッサム完全にストライクな剣について、これどっちなんですかね。出しがちなんですかね、出し負けなんですかね。挑発から入る方が良いかな。挑発から入っていこう。つるまいとか羽休めとかされるとだるいからね。ただこっちが上取ってるとは限らないんだよな。僕のレヒレってほとんど素早さ振ってないから。バレパン、へえ、バレパンで押してきますか。それは積まなきゃ結構きついと思うんだけどね。いやー緑のハッサンもいいね。ちょっとここ自然の怒りでいきます。素直に羽も休めらんないでね。バレパンで押してきますね。これはちょっとす猛進だね。なんだろう、心に突撃直球来てるんだろうなきっとこのハッサンは。俺の心には突撃直球来ている。うーん、どうしよっかな。押してってもいいけどどうだろう。自然の怒り、自然の怒りでいきます。交代も交代ないの。本当にバレバンでガンガン押してくるけど、なんだろう、そんなに簡単に切っちゃっていいのかな。こっちバンジの実ですからね、回復もできるんだよな。こっちも自然の怒りしか押さねえぞぐらいの勢いでやってってもいいような気がするけど、次も自然の怒りだったらさすがに自利品だから波乗りでいくか。ここで引っ込めんだ。ああ、ここで引っ込めんのか。なるほど、ここで、あっちでよかったかもね。自然の怒りで。まあでも、コケコは完全に、さゆりさんという引き先があるので、全然良いのですよ、それは。てか、色違い好きね。色違いパかな。お、なんだい？食べ残し。食べ残しコケコとは珍しいな。やばいな、これ。まあ、クイーンでいきますか。食べ残しコケコはなんか身代わりとかから入ってくる可能性があるから、ちょっと嫌なっちゃなんだけどな。食べ残しコケコって何してくるかわかんないんだよ。うわ、身代わりあった。
身代わりあったけど、あれじゃね、毒毒とかだったり、さすがに守るまで入れるスペースないと思うんですよ。これ大地の力でいきます。守るあったなんじゃこのコケコ。へえ、そんなコケコが存在したんだ。身がまもコケコ。ロトムがいるならここでロトムに変えてくれたんだけど、大地見たってことはどうだろう。この HP のコケコそんな大地にしないような気もするんだよな。ハッサム交代ないだろう。ハッサム交代ないけど、ここ大地でいきますわ。お、10万なんでわからん。ここで交代読み、ちょっとダメだ、このコケコわからん。ちょっといかんいかんいかん。なんだろう、こっちが有利な状況なのに、なんかこう惑わされてる感あるよな。いかんぞ、こういう時、こういう時人というのはすぐ乱れるものだ。落ち着け俺。まあ、多分ロトムいないんじゃないかなっていう気はするけどな。引っ込める。月光河の後出しはあんま効かないような気がするけど、まああれかな、タスキだったらドアガイでも一体するもんね。タスキじゃないけど耐えて行き、二徳院0秒ぐらいだったら耐えれそうだけどな。耐えれそうなんだけど、まあ安全にレヒレでいきますか。これはどうなんだろう、レヒレ、レービーからのダストシュートって結構きつかったりするかな。月光がでもどうだろう、月光がの火力だったらレヒレ俺いけるんじゃないかなと思うんだけど、体力がちょっと足りないか。ここで交代読まれるのがしんどいけど、まあ、レービーは全然入んないと思う。全然平気で、まあ、ここは素直ムーンホでダストシューターならダストシュート打ってくると思うけど、それでも怪しいは怪しいと思うんですよね。引っ込める、誰、コケコ、これコケコ死ぬでしょ。いや死なないか、レヒレに対した火力がないから。エレキメーカーどうしても出しておきたいみたいなことなのかな。おお、特攻が下がる、特攻が下がったなら俺これ居座りでいいんじゃないか。多分やつの10万耐えれると思うから、耐えれるよな、耐えれると思うんですよ、特攻下がったなら。だから俺居座りでいいような気がする。引っ込める、で月光が出していく、月光が死んでいき、でコケコ出して、まあ、10万で確実に落としていこうみたいなことかな。いやなんか目まぐるしく変わってくね。じゃあまあここでミスミス殺されるのもあれだから、クイーンに引きますかね。ガルーラいつ出んのガルーラはいつ、あ、釣られた。ハッサム出していく。いでもハッサムでも多分ね、一角にできないと思うんですよね。ハッサムでも。だからまあ、火炎放射じゃなくても死ぬんだけど、火炎放射でいきます。バレパン好きね。多分バレパンが好きなんだろう。でも結構効くね。まあでも火炎放射がありまーす。燃やしまーす。わー。ガルーラ出してぇな。今回ガルーラ動画なんだよな。ただまあ、これで勝ちなんだよな。はい、ありがとうございました。勝ちた。ガルーラ出したかったな。はいはい、続いてのフレンズは片原さんでございます。はい、ランドロス、ギャラドス、ボルトロス、ギルガルド、ママンボー、シルバディ。シルバディ流行ってる、まあ、というわけでね、まあ、普段2000ぐらいで動画終わることも多いんですけども、ちょっとガルーラ界にしてはガルーラが活躍しなすぎてるっていうか、今んとこ一回も姿出してないってことでね、3戦目、泣きの3戦目やっていきたいなと思いますけども、
ガッサ刺さってるまであるかな。なんかなんだろう、今日はあれかな、オープニング撮り直して昨日ガッサを改めて選出するぞみたいな、そういったタイトルの動画に変えようかな。多分なんだろう、昨日ガッサ対策薄いような気がする。一応ギャラドス・ボルトロスに挑発入れてるパターンもあるけど、なんか寝ちゃう子が多いんじゃないかなっていう気はするんですね。で、まあガルーラは出していきたいんですよ。あとは剣かかぐやでいいかな。剣でいきます。最後はね、困ったら相棒よ。最後に信じるのは誰か。やっぱね、そういう時にやっぱ選び出せるポケモンが一匹いるといいですね。僕にとってそれは神剣です。おお、なんか一周回ってなんかおしゃれ、部屋着感もあるけど。で、ガッサ出していきます。シルバディ、あ、シルバディ挑発持ってる可能性あるか、これってあるな。シルバディって挑発覚えてよね。ちょっと待って調べるわ。あれ、挑発覚えないまである。わからん。ちょ、マッパでいきます。わからん。マッパ 2回で落ちる。身代わり、身代わり出せるんだ、あの体力でも。へえ、まあ、これで身代わり壊す。もう風前の灯火だと思うんですけどね。マッパやって次どんだけ削ってもあれですよね、どう考えてもキノガッサの勝ちですよね。キノガッサというのはだから、お、大爆発。へえ、おお、そっか、ノーマル Z じゃないんだ。まあタスキで耐えるけど、まあ次のやつ次第っちゃ次第だな。ランドロス、ランドロスか。ガッサを生かしとくべきかどうかってとこですよね。こいつを5つ目かどうか見るってだけでもキノガッサの役割ってあるんじゃないかなって思うんですよ。じゃあこいつを5つ目かどうかだけ確認します。マッパで殴ってって、殴る。5つ目ではない。おお、それだけでもかなり情報アドだと思います。ナイス、キノガッサありがとう。で、さらにここで相手のポケモンが見れるんですね。ラス1がギャラドス。 OKOK、 ギャラドスなら剣、またガルーラじゃないんかいって話なんですけど、ギャラドスなら剣なんだよな。うん、それは残念ながら。あんこリュウマイしていくんじゃないかな。リュウマイにツルマイ合わせてもなんかしょうがないような気がするんで、こうリーフブレードを押します。まあとりあえずこれで、え、何何、飛行 Z かなんか。うわ、飛行 Z かこれ。いや、耐えるとは思うけど、僕のホタルマルくんなら。この飛行 Z の時のギャラドスのこの座った目怖いよな。目完全に座ってるもん。完全にヤクザの所業なんだよな。さすがに耐えるとは思いますけど。で、これで次、まあランドバックかなって思いますけどね。ここで神剣にビーブかけられちゃったら負けだから。で、ランドロス持ち物なんだろうな。 Z でもない、5つ目でもないとすると直帰かな。剣はね、ここガルーラバックで行くか。ここガルバックで行きます。いよいよ出るわ、ガルーラが。ガルーラいざ出陣、いでよ我らのガルーラ。いいね、こういう怪獣ポケモンというのは最高に見た目がね。うちのガルーラにそんな攻撃が効かんと、耐久にがっつり振って効くねえ。やばし、やべえな。冬打ち削りに行こう。あ、引っ込めた。うわ、冬打ちじゃなかった。
いやでもギャラならまだ、あでも最速ギャラだったら抜かれてないか、どうだ。いやでもここガンプーでよかったな。ここもう一回ランドロスがあるんだよな。でもガンプーでここはもう神剣の起点を作ることだけに集中していけばいいから、よしこれはいい、大丈夫、むしろこれはこっちのペース、相手はこの威嚇を入れることに夢中になってるでしょう。でもこっちは違うんですよ、こっちはガルーラで最後勝つなんていうプランはないから、とにかく S を落としていって、いやもうこれだったら神剣の圏内にどっちも入ったから多分勝ちじゃないかな。普通に恩返しで殴ってていいでしょ。あ次もう一回ギャラあるかもしれないから、ここガンプーでもよかったかもな。ガンプー見せちゃった手前ギャラは竜舞できないから、オッケー、次はもうガンプーでいいよいいよ。ハルミさんやっぱ出したら活躍するポケモンだよな。こいつのね強いところはその2回攻撃することによって攻撃力アップではないから、お高く飛び跳ねる、てかギャラドスが早いんだ、あれ、あそっか俺素早さ全然振ってないのか、そういえば。まあでもそれでもあれかな、神剣で勝ちじゃないかなって気はするけどな。この飛び跳ねるで落ちようが落ちまいが落ちない、オッケー勝った。ちょっと残るじゃん、でも本物のガルーラがいるから本物のガルーラがとどめを刺してやったぜ。よし勝った、最後ガルーラ活躍させられてよかった、あと何気に3連勝いやいいね。はいはい、というわけでね今回はこんな感じで終わっていこうかなと思いますけど、いやどうでしたかね、頭からお尻まで完全なるガルーラ界だと思いますけどというのはどうですかね、ちょっと無理やり感あるかな。でも最後の試合は本当確実にガルーラがね頑張ってくれたと思います。もともとね僕ガルーライジッパリの AS で使ってたんですけど、ちょっとね動力値の方振り直しまして HA ベースに変えました。そうすることによってねこうイジッパリガルーラなこっちの方が使いやすいのかなって、素早さ100族の純速って結構抜かれてることも多いので、そうやったら一層もう素早さ方面はそんなに、気にせずに攻撃と耐久に振った方が使いやすいのかなっていう感じで HA ベースでちょっと動力値振り直しました。でやっぱ岩石封じで素早さ2段階落とせるから、素早さ振ってなくても岩石封じ一発決まれば上取れるんですよね大体のポケモン。はいはい、というわけで動画最後までご視聴いただきありがとうございました。ではでは、失礼いたします。お疲れ様でした。